皆さんこんにちは。報徳学院学習ブログのとしです。中学校の歴史3分チェックプラスアルファ、今回は縄文時代についてお話しします。この3分チェックプラスアルファという動画、まず3分で大切な言葉を覚えます。次にその言葉を覚えているかどうかを穴埋め問題でチェック、最後プラスアルファで簡単な問題を解く、こういう作りになっています。では始めます。今から1万数千年前、日本に縄文時代、これが始まりました。この時代は地面を掘り下げた竪穴住居という建物に住んで、狩りや採集をして生活をしていました。竪穴住居というのはこんな形の住居です。まず地面を丸い形に掘って、掘った土は周りに盛ります。そして丸くなった掘った部分、この真ん中に一本柱を立てて、そこに草や木を使って壁を作っていく、ね、こんな形になる、こんな家です。そしてこの時代、食料の煮炊きや保存に土器を使っていました。この土器、表面に縄目の文様、文様というのはデザインとか模様って考えてください。これがついていたので、これを縄文土器、ね、縄文土器と言います。この縄文土器ね、厚くて結構壊れやすい、脆い、そういう土器です。で、縄文時代の遺跡からは食べ物の残りかす、こういうものを捨てた貝塚、今で言ったらゴミ捨て場のようなものですね、貝塚や祭りなどで使われたと思われる土偶という土の人形が見つかっています。遺跡としては覚えておいてほしいのが青森県の三内丸山遺跡、これは覚えておいてください。今回覚える言葉は6つです。縄文時代、竪穴住居で、縄文土器、貝塚、土偶、三内丸山遺跡。ではもう一度確認のために文章を読んでいきますね。今から1万数千年前、日本で縄文時代が始まりました。この時代、地面を掘り下げた竪穴住居に住んで、狩りや採集で生活していました。食料の煮炊き、ね、保存に土器を使っていました。この時表面に縄目の文様がついていたので、これ縄文土器と言います。縄文時代の遺跡からは食べ物の残りかすを捨てた貝塚や祭りなどで使われたと思われる土偶という土の人形が見つかっています。そして遺跡として覚えておきたいのが青森県の三内丸山遺跡です。では次、これ覚えているかどうか穴埋め問題でチェックしていきます。では穴埋めで覚えているかどうかをチェックしていきます。先ほど赤い文字で書いてあった部分、ここが数字に変わっていますね。1番がこことここにあるんですけど、同じ言葉が入ります。皆さん覚えていますか？ここの数字の部分に入った言葉、私が順番に文章を読んでいくので、ここに入る言葉、私と一緒に言ってみましょう。1万数千年前、日本で縄文時代が始まりました。地面を掘り下げた竪穴住居に住み、狩りや採集で生活していました。食料の煮炊きや保存に土器を使っていました。この土器の表面に縄目の文様がついていたので、これを縄文土器と言います。縄文時代の遺跡からは食べ物の残りかすを捨てた貝塚や祭りなどで使われたと思われる土偶という土の人形が見つかっています。遺跡としては青森県の三内丸山遺跡、これを覚えておきましょう。もう一度いきますね。今から1万数千年前、日本に縄文時代が始まりました。地面を掘り下げた竪穴住居に住み、
狩りや採集をして生活していました。食料の煮炊きや保存に土器を使っていて、この土器の表面に縄目の文様、これがついていたので、これを縄文土器と言います。縄文時代の遺跡からは食べ物の残りかすを捨てた貝塚や祭りなどで使われたと思われる土偶という土の人形が見つかっています。覚えておきたい遺跡は青森県の三内丸山遺跡、そうでしたね。では次プラスアルファで簡単な問題を4問解いていきます。プラスアルファで4つの質問に答えていきます。私が問題文を読んだ後で、はいと言います。皆さん、そのはいの後で私と一緒に答えを言ってみてください。お願いします。答えは書きません。では始めます。次の質問に答えましょう。1番、縄文時代の人々は何と呼ばれる家に住んでいましたか。はい、縦穴住居。2番、食べ物の残りかすやゴミなどを捨てた場所を何と言いますか。はい、貝塚。3番、祭りやまじないなどに使われたと思われる土の人形は何ですか。はい、土偶。4番、青森県青森市にある縄文時代の遺跡は何ですか。はい、三内丸山遺跡。もう一度やってみましょう。1番、縄文時代の人々は何と呼ばれる家に住んでいましたか。はい、縦穴住居。2番、食べ物の残りかすやゴミなどを捨てた場所を何と言いますか。はい、貝塚。3番、祭りやまじないなどに使われたと思われる土の人形は何ですか。はい、土偶。4番、青森県青森市にある縄文時代の遺跡は何ですか。はい、三内丸山遺跡。どうですか、言えましたか。今回は縄文時代についてお話しました。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。